8 November, October, Mike, Mike. November Alpha 1, Sierra, Sierra. How do you read me? 8 November, October, Mike, Mike. November Alpha 1, Sierra, Sierra. How do you read me? どうぞ、聞こえます、どうぞ。お願いします、どうぞ。ありがとう。宇宙だと飛び上がったらそのまま上に上がっちゃって地面に戻ってこれません。ですけども浮いたままで縄を回して縄跳びすることはできます。どうもありがとう。どうぞ。はい。クラシックだとか日本の音楽とかいろいろ聴けます。仲間のアメリカ人とかロシア人もそれぞれの音楽を聴いてとても国際的です。今横で聞こえているのはロシアの音楽です。ちょっと聴いてください。どうもありがとう。はい、ありがとう。長い間置いておける食べ物を食べてます。例えばレトルト、ビーフシチューとかあります。それから乾かして長く持たせるようにしたものにお水やお湯を入れて戻して食べます。卵焼きをかき混ぜたものとかご飯とかあります。その中でも好きなのは日本のカレーとかサバの味噌煮です。どうもありがとう。どうぞ。ことこちゃんありがとう。地球がとても綺麗に見えます。で、私たちの地球を大切にしなければと改めて思います。みんなも大切にしてね。どうぞ。ありがとう。自信はないけども、宇宙のゴミが当たって穴が開いてしまう可能性が少しあります。1センチとか10センチとか小さくても1秒に10キロとかで飛んでくるのでとても大変です。そのための訓練もしているからでも大丈夫です。どうぞありがとう。お願いします。はい、いい質問ありがとう。重さがなくなってふわふわ浮くことです。壁を押すだけで飛んでいけるのはいいことなんだけど困ることもあります。ピタッと止まるのが難しいのです。ふわふわ漂ってどこかへ行ってしまうのでそれがびっくりしました。いい質問ありがとう。どうぞ。はい、とても本質的な科学的な質問をありがとう。実は星の光を合わせるととても宇宙は明るいはずなんだけど実際は暗いのです。それは宇宙がものすごいスピードで膨張膨らんでいるからと言われています。ちょうど救急車が近づいてくるときピーポーピーポーって離れていくときにパーポーパーポーって音が変わるドップラー効果と同じだと言われています。興味があったらビッグバンというのを調べてみてください。いい質問ありがとう。どうぞ。はい、いい質問ありがとう。地上と同じように血を止めて、もし必要ならば傷を縫ったりします。
ます。で、私は医者なので仲間が怪我をしたら助けられると思います。ただ、地上と違うのは血の出方です。血がにじむように出る場合は皮膚の表面に広がるようにしていきます。で、ただ動脈から血が出たように吹き出したものはそのまままっすぐ飛んで落ちてこないので血の止め方がちょっと違うかと思います。とても良い質問ありがとう。どうぞ。了解です。どうもありがとう。とても